ジョブロック。ウエスジョーでーす。来ました。ちょっとね、俺も今日めっちゃワクワクしてんね。なんでか言うと、日本には2大スラム街があると。で、西は俺らがよく行くあの西成なわけやね。で、東はここ三谷らしくて、ちょっとなんかこうパーって歩いて見てんけど、もう西成と似てんねんな。でもスカイツリー見えてんねん後ろに。だから大阪でいう通天閣みたいな感じなのかな。通天閣だけさ。しかも明日のジョーの聖地らしいね、ここ。俺の聖地らしくて、だからちょっとバリワクワクしてて、西成とちょっと比較しながらいろいろ紹介していきたいなと。もう結構なんかさっきもな、なんかパーって通ってきたら、なんだろう、ホームレスのおっちゃんとか西成臭がする感じがすんねんな。いい感じやったな。うん、だから関東の西成はどんなもんやねんと。うん、ちょっと山谷を紹介していこう。レッツゴー。早速ええとこ見つけたね。酒飲むの早い。もう飲んでるやん。スラム街と言ったらもう酒とタバコやろ。そうなんや。なんかこれ何配給かな、これ。まだ濃いよな。ちょっと一回これ何の並びですか。これ弁当か。弁当飲んだ。あ、結構安いんですか。大体300円ぐらい。あ、300円ぐらい、うん、安い。だってあそこになんか160円とか買ってましたね。160円も。鶏弁とか卵焼き弁当だったら100円。180円とか160円。安っ。カレーライス。はい。これ唐揚げ付きですか。はい、あ、じゃあそれと、はい、服あれ使ってんの。これも売ってんの。売ってんの、うん、あの1個あの半袖もらっていいですか。そっちでいいよ。でもいいよ、優しいな。優しいな。これらはスラム街マジック。これ、うん、本一冊。本柴良太郎。柴良太郎で。あ、でもそれ上下いかん。あ、じゃあもう下でもない。下でいい。あ、はい、上読んだんですよ。あ、読んだ。はい。おっさんか、洒落てるで。やっぱな、おしゃれっていうのはな、やっぱこういうもんやで。その土地で買ったもんをそのまま着る、それがおしゃれやね、俺にとっての。あ、ジョーにとっての、うん、いや、これでもう俺ほら、カバンも着たやろ。地元民に俺、もう属してるそのまま。教会みたいなの見てたからさ、西成でいうあのキリスト教会みたいな感じなのかな。聞いてるよ、うん、なんで並んでるんですか。あ、仕事ここで募集してるみたいな。あ、募集はしてないよ。うん、ここ明日仕事ですか。この仕事の場所、松戸、俺と一緒にやるから。はいはいはい、はい、近いよ、ここからだ。近いですか。遊びだよ。遊び、松戸の影響。どんな仕事ですか。ね、設備屋さんの、はいはいはい、ちょっと軽く、軽や、軽い手元。軽い手元。軽い手元。手つきが軽いんだ。設備やってる。うわ、もうこき使われそうやな。いないっての。おっちゃんのやつ。俺が行くんだから。そうだよ。俺が行く。俺が間に合うんだから。はいはいはい。こき使われないと、これだけはっきり。ああ、了解です。じゃあどこに行ったんですか、明日。俺も行くんだよ。オッケー。俺も行くんだから。じゃあ話だけ聞いてみようか。話だけ聞いてみるか。何番090。62駅は間に合う。何サブロク？そこで一回弁当行くぞ、おっちゃん。柴良太郎、箱根の坂、下巻。ちょっと待って、下巻から読むな。上と中読んでないやろ。もうよい、わかった。普通に安くてうまい、おいしい。こっちは食う、飯食うってカレーいらないもん。カレー食ってよ、これ。おぉ、ちょ、こぼしゃがい。じゃあ、栄養おっちゃん。あれはい、栄養全然足りてないから。あれくだったら三角食わなかったみたいな。おいしい。おっちゃん若い時モテてたやろ。何時バコバコだよ。バコバコしまくってた。いや、そうやな。ありがとう、おっちゃん。しかもこれとかな、ちょっと重いじゃん。割と高いな。これ入館料。入館料って何。
下見するだけで1000円取られるのかな。しかも広さ洋室40狭っ。完全生活保護アパートなんかな。すごいもん見つけてんな。それありな。俺もあんな自由人になってんな。あれを自由人と呼べるのか。来たぞこれ見てみじゃあじゃあちょっと待って、身長高ない？ジョー180は優にあるで。あでも俺めっちゃ感動してるわ。初めて俺ジョーって言うんですよ。うん、明日のジョー知らないですか？そうそう、いや明日のジョー知ってるし、俺ジョーっていう名前やから私漫画見なかった。見た見た見た、うん、いやめっちゃ感動してるわ俺、うん、ありがとうおばちゃん。いややっぱな、こうやってなんかこうスラム街とか言われてるけど、やっぱそうやってなんかこう貧困なところってすごくなんか俺は心が豊かな人が多いんじゃないかなみたいな。貧しさの中でもやっぱりその経済的なとか物質的な裕福っていうのはな、やっぱりその心の裕福とは違うと。ええこと言いますね。うん、やっぱりそうやってなんかこう貧しくてもやっぱええ人が多いな、フレンドリーやし。そやね。うん、いやよかった、東の西成いいですね。いいですね、だいぶね、うん、よかったです、ありがとうなちゃん、うん。